钓鱼岛主权争端震荡中日关系，其中的关键人物主张筹款买下钓鱼岛的日本东京都知事石原慎太郎，成为这波外交争议的焦点人物。被中共官方媒体称为反华分子的他，到底是怎样的人物？本着尊重新闻真相的精神，为了向观众提供更充分而平衡的信息，新唐人特别独家专访了石原慎太郎。针对中共官方媒体描绘成反华政客、军国主义复苏，石原慎太郎说：“这完全是无稽之谈。”中国は軍国主義じゃないんですか？共産軍国主義じゃないですか？身为东京都知事的石原慎太郎参拜靖国神社，每每成为媒体焦点，是否意味着不肯承认日本早期军国主义的罪行？石原有话对中国民众说：“私はね、靖国神社にね。”あの戦争に対して非常に大きな責任を持っている永久戦犯とされた人たちをですね、後になって一緒に祀ったのは間違いだと思ってます。それはね、私のね、の家内のね、要するにお父さんもね、私の奥さん家内がね、お母さんのお腹に行った時にね、向こうで死にました。それからね、兄さんもまだ2歳ぐらいの時ですからね、お父さんなんか覚えてません。で、私のまたいとこ2人はですね、海軍でしたけどね、戦争で亡くなりましたね。でね、やっぱりそれはね、非常にみんなね、気の毒な死に方したんでね、あの戦争に対する責任者ってのは、私は、ね、責任を負うべきだと思います。それまで一緒に祀ったってのは、私は間違いだと思ってます。でもね、私はね、私も知らなかったね、私の家内のお父さんとかね、亡くなったまたいとこ二人に会いに行きますから、参拝しに行きますよ。钓鱼岛先波澜，石原说，原本致力中日经济交流的他，在钓鱼岛事件后，从被中共拉拢的对象，瞬间被打成反华的右翼。東京にある小さな企業を持っている先端技術がいっぱいあるんですね。で、日本の政府がバカだからね、これね、要するに誠意にしない。私はね、もう品でね、それをね、企業化してね。製品にしたらね、両方とも助かると思って、ファンドを作ろうと思った。その時はね、大歓迎してね、私の大特集をやったんですよ。その雑誌は。ね。それでね、私はね、それは日本の中小、東京の中小企業にとってもいいしね、市内にとってもね、いいことだと思ったんでね、ファンドを作ってやろうと思いましたらね、尖閣で衝突事件が起こったんでしょ。私は尖閣の問題ずっと国会議員の頃から手掛けてきましたからね、それは許せないと思ってね、その足切ったんです。途端にね、僕はなんかね、右翼の代表で反中国になったみたいとかね、要するに、そういう国ですよ、そういう政権ですよ、共産党政権ってのは。被中共媒体形容为反华分子，石原强调自己喜爱中华文化，但对中国共产党深恶痛绝。私はでもね、やっぱりね、シナの文化好きですよ。昔の小説好きだしね。それから僕なんか漢字の素養を随分教えられたから、自分自身でどういうのかな、五言絶句、七言絶句作ったりしましたしね。僕は共産主義嫌いなの。人を人と思わないしね。選ばれた一部の幹部のためにですね、国民を刺激するね、犠牲にしても顧みない。ですからね、賄賂も汚職も多いしね、やっぱりみんなね、その政権って腐敗してますよ、中からね。だって今の中国の市の政府見たらそうじゃないですか。石原认为、中国未来的接班人、除非放弃共产党、才值得期待。誰が変わろうとね、習近平がね、要するに共産党を解党しますと、共産主義やめますったら、期待を持つかもしれないけどね。とてもそこまで言えはしないでしょう。それを言って行ったら、彼は本当の革命家になれるわな。新唐人独家专访，更精彩的访谈，10月14号美东时间早上8点，《世事关心》节目将完整呈现。您所不知道的石原慎太郎。新唐人电视铃木法子、刘茂果日本采访报道。